娘さんの声がすぐ聞こえたね。綺麗になったな。外のスズメさんも元気に歌ってるけど、ここの歌も全然元気負けてないよ。今のいい歌だった。なんか楽しい感じでいいね、ここはなんか。ちょいちょい心地いいね。外のスズメさんにも聞こえてるかな。